どうもこんにちは、山本オロチです。今日は、自分が100均で買って使ってるものを紹介していこうかなと思います。今映ってるのは、これなんだ、オイランですかね。ここのね、赤玉土も100円で買ったやつで、この容器も何個かで100円で買ったやつ、100円で買ったやつばっかりなんですよね。100円ショップ様々ですね。ちなみにこの水温計もダイソーで100円で買いました。これ今ね、売ってないですよね。でこちらの、産卵床とかも、セリアで買ったやつですね。なんでほんとメダカ飼育には100円ショップがほんと大活躍です。100円ショップ様々ですね。山本オロチ、はい、では100円ショップで買った道具をちょっと集めてみました。まだまだ他にもいっぱいあるんですが、ちょっと集められる分だけ集めてみました。こんな感じですね。まあほとんど100円ショップだけでメダカ飼育ができますね。まずはこのメダカのご飯、これはねこの前買ったやつなんですが、まあこれでも全然食べて成長してってるんで問題なくこの餌も使えますね。まあ自分は他の餌と混ぜたりして与えてるんですが、まあコスパ的には最強の餌ですよね。まああとこちらカルキ抜き、これもね、カルキがちゃんと抜けてるか調べたんで、ちゃんと抜けてちゃんと使えるんで、まあカルキはカルキ抜きとして使えますね。これもで、こちらは餌、これは調味料とか入れてるやつなんですけど、自分はこれに餌を入れて与えてます。餌をこうやってこれで与えます。うん、ほんと使い勝手がいいんで、自分は餌あげるときはこの容器結構好きですね。あとプラケースね。プラケースはね、いろんなプラケース100円で売ってるんで、自分結構だいぶ持ってますね。で、これが今使ってないやつなんですが、これね、水合わせのときとかにね、も使ったりもできるんで、すごくいいですよね。そしてこちら、魚観察容器、ケースっていうんですかね。これをね、魚入れて横見が楽しめるっていうやつですね。ちょっと魚入れてみて、見てみますか。こんな感じで、下にサイズ、も分かるように何センチ何センチって書いてあるんで、すごく見やすいですよね。横見もこれも100円で、これも結構使ってますね。こんな感じで、後ろを自分はなんですか、スプレーとかで黒くしてちょっと見やすいようにとかもしたりしてます。それがこんな感じ。まあそうですね、オロチとかはちょっと見にくいんですが、まあ見やすくなりますよね。これで後ろが黒くなるんで、こんな感じでアレンジして使ったりもしてます。これはセリアで100円だったかな、セリアの商品ですね。でこれはこれもセリアで100円ですね。ツヤ消しブラックのメダカボールってやつですね。この中メダカ入れてね、これ光の反射をちょっと抑えれることができるんでね、すごくいいんですよね。撮影したりとかこの中でね入れて、こんな感じで魚を見たりして、すごくいいですよね。これはね、持っといていいんじゃないかなと思いますね。これも100円で、これは結構使いますね。こうやって見やすいんですよね。ちょっとねうまく今日は撮れてないんですが、すごく見やすくね映すことができるんで、これはおすすめのやつですね。1個は持っといた方がいいんじゃないかなというようなものですね。ちょっと前まではね、このセリアでもう結構売り切れの店舗ばっかりだったんですけど、今は結構在庫置いてあるんで、セリア行けば買えると思いますね。これはクリーナーポンプですね。この水槽とか水替え時とかに使うやつですね。これは結構ね吸い込む量も強いんで、早く水をね出すことができるんで、結構100円にしては使えるかなというような商品ですね。そしてこれは、ゴミ取りですね。自分はゴミ取りに使ってますね。まあ、ミジンコも救えるぐらいの網の、この、網の感じなんで、結構いいですよね。こんな感じで緑の悪魔がいたら、早め早めに、これで、取っちゃいます。使い勝手はいいですね。100円で、しっかりしてるんで。これは、ひしゃく。これはね、足し水とかするときに結構使えるんですよね。これで、水を、すくったり水を入れたりしますね。これも使いやすいですね。こんな感じで、まあこうちょっととりあえずこうやって、ほらこんなにまずメダカもすくえますし、水も
水替えの時もこれで水を入れたりしてますね。なんでこれは結構自分は使ってますね。これも100円ですね。うん、こうやってやって水をこうやってやったりして使ってます。してこれもね100円で買ったやつですね。これはダイソーで売ってたのかな、金魚鉢。これも水合わせ時とかにね使ってる感じですね。まあこれも100円ですからね、100円で本当メダカ飼育できちゃいますよね。でこのザル、これもねこれに赤玉土を入れたりして、こっち側のザルの方には、でもう一個の方にはオロチとかねをねちょっと選別するときに使ったりもしてますね。これねこのセットで100円、いいですよね。なんでこれはね結構買いましたね、ザルのやつは。そしてこれロングピンセット、これも結構使えますね。この底にあったゴミとかちょっとねあの底の方に星になった子とかいたらねこれでね取ったりもできるんで、こんな感じでね、あとこうやってまあこれヒメタニシをちょっと取ってみたいんですが、こうやってねそこにいるものをこうやって掴むことができるんでね、うん、これはほんと結構使えますね。これも100円ですね。これはダイソーだったかな。でこれもダイソーだったっけな。これもこれはハリコをすくうやつですね。ちょっと奥がなんていうんですか、深さがあるスプーンなのでハリコがすくいやすいというようなスプーンですね。こんな感じで簡単にハリコがすくうことができます。これねまだまだちっちゃいですね。厳しいかなっていうぐらいな感じですね。まあ早く大きくなってもらいたいです。でこちらがセリアのブラシ、この容器洗う時のブラシ、これも結構自分好きですね。これ NV ボックス洗う時にすごく洗いやすいんですよね。なんでこれは買い足していこうかなって思いますね。これちょっとねこんな感じで洗うんですが、もうちょっと毛先がこれ悪くなってきてんでね、ちょっと新しいのを買おうかなというような感じですね。うん、この角とかのねところがすごく洗いやすい。そしてこれがスポイト、これでね室内の水槽とかのゴミを取ったりしてねお掃除したりしてます。これも結構使えますね。最後ねこのケースも100円ですね。これにね道具をちょっと入れたりして、整理整頓してます。ということでね、まだまだたくさん100円で買ったメダカに使えるグッズはあるんですが、今日はこれぐらいで終わりとなります。今日の動画はメダカ飼育で使ってる100円ショップで買ったものの紹介でした。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではバイ。